ルーちゃんの新曲よかったな。ありがとうございますね。かわいいね。ありがとうございます。そうやってあざといヘクションして何人の男女を落としてきたのか。もう出た。もうバハ君と話すといつもこういうことばっか話してくるんだから。どうやって落とすのっていつも聞いてる。無限回言われてきました。同じセリフ無限回言われてきました。すぐこういうことばっか言うんだからね。